はい、皆さん、こんにちは。シェフヒデキです。今日も、このやつ、ハシェット八ヶ岳 TV、ご覧いただきましてありがとうございます。今日はですね、暑いです。はい。梅雨は来ないのか、という感じで、八ヶ岳日差し強いんですよね。はい。より太陽に近いそうですせいでしょうか。灼熱の太陽が照っております。風は爽やかなんですけど、風がないと暑い。はい。そんな中でですね、今日はちょっと爽やかな料理をお出ししようかと思いまして、じゃん。はい。今日は、いちごのムース。なんとね、八ヶ岳まだいちごあるんですよ。すごくないですか？ 6 月、まだあるんですよ。それも国産。でも八ヶ岳さんがね。はい。聞いたらね、7月の上旬ぐらいまで頑張れるよ。涼しいんで、って言ってました。はい。すごいな。実際その後ね、夏いちごってのがあってですね、そこがまた夏始まるんですけど、もう、いちご、途切れるときはないのか。まあ、秋途切れるんですよ、一回。もうね、標高高いって面白いですよね。本当に。ということで、これね、今日、このいちごムースをご紹介します。今日特徴はね、お店のムースだとね、こういうのってね、ゼラチン入れたりとかして、日持ちするようにするんですけど、家庭用でございますんで、一切入れません。まあ、とか、アシェットやつがたけ自体はそういうことはしなくて、はい、使い切りなので、こういう時にはそういうもの入れません。はい。面倒くさいからじゃないですよ。より自然にやりたいから。なので、使い切りメニューです。で、お家でやってもですね、まあ、一人だったらちょっと厳しいかもしれないけど、二人三人いたらもう一気になくなるぐらいです。いちごのムース。なんで、かつね、今日はわざとゴロゴロにします。田舎風いちごムースっていう表現はまあないんですけど、田舎風ポテトピューレってのがありまして、わざとね、ゴロゴロ。こすのがね、フランス料理大好きだから、なんでもこすんですけど、わざとこさないで、ゴロゴロしたものをちょっと残して、食感、それで楽しもうっていうタイプの田舎風のポテトピューレがあるんですが、それを真似しまして、今日はいちごピューレ、を自家製でね、その八ヶ岳いちごで作るんですが、完璧に回しません。わざとゴロゴロします。そうするとね、噛んでしまう、これがバーンって開いたりするんですよね。この食感の荒々しさっていうのは、生き生きとしたいちごの美味しさを味わっていただきたいと思っております。それでは早速作っていきましょう。はい、今日の材料になります。いちご、生クリーム、お砂糖ですね。うちは白い甜菜糖、レモン、それから卵ですけど、これは卵白だけ使います。卵黄は使いません。はい、じゃあいちごのね、ピューレを作ります。ヘタ取ってミキサーに。いちごだけだと回らないので、生クリームを2さじ分量の中から入れてピューレを作ります。結構重い感じのピューレ、色止めで、ね、レモン汁を少しね、いちごのピューレに入れます。はい、で次は生クリーム。軽くね、角があったんです。はい、次は卵白。泡立っていきます。メレンゲ作ります。
これぐらい。はい、じゃあまずメレンゲの方に生クリーム3分の1ぐらい入れます。軽く合わせたら全部で、次にいちごさんの方にまた少し入れて、合わせてて残りを合わせます。すんごいいちごのいい香りがする。出来上がり。はい、それでは今日は特別なゲストで試食していただきますので、はい、どうぞ。わあ、皆さん見たの？見たの？見せた見せた。美味しそう、可愛い。これ何？いちごのムース田舎風。ただその田舎風。あのね、あんまりこしてないし、わざと抜き、果実が残るように回したミキサーを、かつあの、ね、完全に合わせてないのね。ちょっと白い生クリームの部分と一番の部分がコントラストあるよ、そう、なんか白とこのいちごなんだっけ、いちごのムース覚えないね。ダメだこの食レポ。うん、なんか懐かしい感じがする。あの子供の頃、皆さんまあね、世代はおいくつでしょうか。あのいちごのスプーンってあったの知ってる？うん、あ、知ってる知ってる。あのここがペッタンコで点々があって、牛いちごを入れて牛乳注いで、うん、一番ミルクね、ちょっとお砂糖入れて、うん、潰しながら食べてた味がする。いちごミルクだ。そうそう、大好き。うん、じゃあのちゃんと合わせないと逆にこういう風な感じになるんで。懐かしい、けど新しいね。やった。あ、これは美味しい。ほんと？うん、帰って子供たちも食べさせよう。うん、うん、そう、本当になんかいちごミルク食べてるみたい。うん、ちょっといちご感のあるね、味噌を作ろうと思ったので、うん、あ、これはやってます。美味しい。なんかクリームのしつこさは全然なくって、うん、本当にいちごミルク食べて、いちごミルク大好きでね、うんうんうん、私いつだっけ、二十歳ぐらいの時にあのもう京都中のカフェをいろいろ回ってた時に、うん、もう今や有名な焙煎家になった大谷実さんっていうコーヒーの方が、うんうん、ね、パチャママっていうカフェを作られていて、うん、私そこに足げ通って、うん、コーヒーいっぱい飲んだことないあの、ね、いちごミルクが美味しかった、で大谷さん本当にね、いちごを使っていちごミルクを作ってくれて、うん、もうそれを気に入っていつも飲みに行ってた覚えがあります。大谷さんって言えばコーヒーなのにね。うん。買うものだね。ね、今は好きで豆を取り寄せたり し,、うんうんうん、してますけど。これ美味しい。オッケー。オッケー。はい。まあ、というわけで、懐かしい。奥様のオッケーが出ましたね。子供に戻ったみたいな。終われるかなみたいな感じ。うん。
はい、概要欄にね、あのレシピあげておきますんで、ぜひ作ってみてください。これはこのお子さんにも受けそうだよね。うん、そうそうそう。基本やっぱり、ね、あのこれあのうちのこのアシェットやつがTVはお母さんに向けて作ってるので、うんうん、はい。だプロテゲットは本当ゼラチン入れたりとかね、もっといろんなことを安定させるために作るんだけど、うんうんうん、これ1日しか持ちません。はい、次の日で離水します。なので、はい。うん、でも、この量だったら多分ね、あっという間なくなるので、うん、それぐらいでいいんじゃないかなと。ね、これは美味しいよ。うん。うん、そうそうそう、色も可愛いし、うん、ね、あの、インスタとかやってる人はインスタ映えもする。うん。うん、イエス。というわけで、美味しかった、気に入った人は、チャンネル登録、あの、高評価、はい、よろしくお願いします。はい。それではちょっとあの食べられちゃったんですけど、はい、ボナペティあないわ。え、もっと食べたい。ある。はい、あります。ではまた次の動画でお会いしましょう。特別ゲストでございました。バイバーイ。バイバーイ。